こんにちは、パスキエです。このチャンネルは業界の発展を目的としており、新製品情報、ポイント紹介、タックルインプレッションから実況動画までバスフィッシングに関するあらゆる動画を配信しております。チャンネル登録はまだの方はぜひチャンネル登録、高評価のほどよろしくお願いします。よろしく頼む。はい、ということで海外リールシリーズ、今回はですねベイツフィッシングカンパニーということで、ホームがねアメリカのテキサスやったと思うねんけどな、確かの新しいフィッシングタックルカンパニーでございます。でバスフィッシングをメインにね展開されてるリールメーカーです。今のところねリールとアパレルぐらいしか出してらっしゃらないので、リールのメーカーなんですけども、これがねどうやら海外でかなり話題になってるらしいっていうのも見ていただくと分かると思うので見ていきましょう。いきますよ。これめっちゃ高級な、箱なんですよ。いきますよ。開けますね。開封。で高級な緩衝材が入ってます。これ開けますよ。どうすかこれやばいでしょ。このリールですよ。これ高級すぎるでしょ。これ、高級って言って値段先言うときます。日本円で約6万円、円安影響が出ておりますね。円安じゃなくてもかなり高級です。見ていきましょう。こんな感じですわ。これリールで中にこのベイツのリールカバー入ってます。これありがたいですね。もう内容品はこれだけなんですよ。だからリールカバーとベイトリールだけです。でリール本体見ていきましょう。これ持った感じはめちゃくちゃ軽いで、スペックちょっと見ていきましょうか。先ね流行る気持ちを抑えて、サイズ、100サイズのリールです。でギア比が 7.1 対1と 8.1 対1で、これ 7.1 対1買ってます私。ハイギア好きなんで。14ポンド100ヤードなんで、14ポンドが90何メーターか負けるというところで、ドラグが14ポンドなんで、ドラグ体力がね6キロぐらいだと思います。確か 6.3 6.4 か、下5入したら。なのでドラグはねそんなに強くないんですよね。だから割と細めの、14ポンドなんで、12とか14とかを巻いて、ちょっとちっちゃめのねタックルとかリグとかを投げるような感じのイメージでしょうか。で重量が、5オンスです。重量が 141g です。なのでカーボン素材でできてるアルデバラン、最新のアルデバランと 11g しか変わらない。これすごいことです。でこれ金属ボディですからね。ちなみにでボディアルミ製です。でチタン加工してあって錆にも強いよとなってます。でこれなんといっても、正確なマシンでカットされたワンピースボディなので、これいわゆるコアソリッドボディですコアソリッドボディで 141g です。やばいですよねこれ。でちょっとグレーっぽいねフィニッシュをしてあります。防錆をね防ぐ加工がされてます。でベアリングが10ベアリングプラス2、プラス1合計13ベアリング入ってます。でこれマグネットブレーキですね。このマグも後で開けてみましょうよ。皆さん焦らず、マグネットブレーキです。で 88mm の、クランクハンドルですね。これもメタルです。でもうプラスチックが使われてないんですよこのパーツ。これで持った感じも冷たいんですよね。これもう完全に全部金属です。どこ触っても冷たい。これ冬とかきつそう。全部金属でこのワンピースのコアソリッドボディのかっちり感あるじゃないですか。あれがあのまんま、要はプラスチック感がマジで一切ないんですよ。なのでこの巻きもねめちゃくちゃスムーズ。巻きがねめちゃくちゃスムーズなんですよ。クラッチ切りますよ。音聞いといてください皆さん。これコアソリッドボディの
このクラッチ切った感じに結構似てるんですよね。ちょっと柔らかいかな、でもクラッチが。はい。でこのボディ、はい、穴開いてますよね。でこのねスプールのこの辺ちょっと見ていただくと分かるかな。これ見えますかね、光の加減で。これアルミのブロックあるじゃないですか。でこのアルミの素材自体もかなり強いアルミらしいんですけど、そのアルミを金型にこのアルミを流し込むんじゃなくて、このアルミのブロックをマシンで削ってるんですよ。で抜いて抜いて抜いてボディ作ってるんですよ。ちょっとね信じられへんぐらい手間暇かかってます。はい。でその切削が正確だからこそ、このアルミのコアソリッドボディなのにこの 141g という重量を実現していると。でそれぞれのパーツ見ていきます。なんかハンドルノブちょっと特殊ですよね。これはね変えたい。ウッドのハンドルノブに変えたい。もうこんなことするんやったら。はい。めちゃくちゃスムーズに回ります。これ多分両方ベアリング入ってますね。はい。でこのねこれがロックナットなんですよ。トルクビストなんですよ、このハンドルが。だからもうここからねかなり金属削るの好きなミリルメーカーやなって感じなんですけど、まあこのハンドルのスタードラグ、ハンドル全部金属です。はい。でこれドラグサウンドついてます。でメカニカル、この高級な音聞こえますか？はい。めちゃくちゃ高級な、しかもねちょっとねっとり感あるというかしっとり回るんですよ。それもねまたねすごくいいんですよね。でクラッチがこんな感じでしょ。はい。前から見るとこんな感じで、このレベルワインダーこれ見えます？ちょっと横に幅広い。だからこのキャストした時にこのレベルワインダーの幅広いから糸をねこうキャストの時にその糸の勢いを殺さないようなレベルワインダーの形になってます。はい。でブレーキですよ。はい。開けますよ。開けます。はい、めっちゃすぐ開きます。はい。これもね両方こっちも金属ですからね。ではい、どっかで見たことあるブレーキ、これ出しましょうか。はい。スプールはシャフトレス、そしてブレーキはこういう風に出てきます。回転の時にこれは遠心力で回る台話のブレーキですよね。はい。シャフトレスでマグフォースみたいな感じですよ。はい。なのでこれ一言でもう言います。はい。台話とシマノ合わせて、しかも両方のいいところを高レベルで超えてきてる。しかも作り方が金属切削なのでオリジナリティもある。こりゃね売れそうっていうか、日本で売ったらめちゃくちゃ売れそう。ここまでだからこれ日本人が作ったんちゃうっていうぐらい結構なんていうんだろう、こだわってるというか。でハンドルのこの回転のスムースさで、大きさ100サイズなんでやっぱりちっちゃい、だからしっかり手に収まる。で余裕でこの片手操作もできる。いやーこれはねマジで見た時にやられたと思った。本当に台話とシマノを高次元で超えてきてるっていうイメージですね。これまあ正直まだ使ってないので、なんか投げ感がなんかもうあんまりだったりとか、ちょっとその辺は正直分かんないんですけど、現段階ではめちゃくちゃいい。だって硬いかっちり感、巻きスムースで、多分この100サイズなんで割と軽いルアー投げるっていう想定で多分マグネットになってるんですよね。だからこれはほんまにちょっと、使ってみて
ちょっと恐ろしいね、インプレすんのが。なんかアンタレスを買った時のようなこの満足感というか、これはすごいよ。っていうかさっきのハイパーマグとこのハンド、ハンドレットのハンドやと思うんですけど、まあ100、これ100って書いてますよね。100なので、まあ、100点のリールかどうかはフィールドに出てインプレッションで見ていきたいなと思います。まあちょっと特性がありそうですね。はい、それではね、早速このハンドどんな使用感なのか、一体君、はい、釣り場に出て見ていきたいなと思います。それでは行ってみましょう。はい、ということでね、やってきました。いつものねの池に来てます。で、こちらハンドですね。はい、なんかリールにセッティングするとよりこの小ささみたいなのが分かりますかね。これ多分僕が持ってるリールの中で最初一番ちっちゃいですね。アルデバランとかよりも余裕でちっちゃいです。はい、はい、じゃあコアソリッドボディにマグフォースブレーキ、こちらのねインプレッションしていきたいなと思います。まずはワイルドハンチですね。これから投げていきたいなと思います。でブレーキはマックスからとりあえずはやってみたいなと思います。でラインは、ナイロンの14ポンドを、75m 巻いてます。はい、でロッドが、ポイズンアドレナ、168M プラス。はい、こちらやっていきます。どんなキャストフィールなのか。1投目、おちょっと待って、結構糸浮いたぞ。ブレーキマックスで糸浮いたぞ。なんかルアーがあれかな、向きが悪かったのかな。今ね無風なんで、これで糸浮いたらちょっとなんかクエスチョンマークですね。はい、もう一回投げますね。ここねちょっとオーバーヘッドが無理なんでサイドキャストになっちゃうんですけど、わこれでもライン浮くけど多分風の抵抗が強いからこのスプールがブレーキがついていってない感じはするけど、めちゃくちゃ飛んでる。ほらめちゃくちゃ飛んでる。ワイルドハンチって飛ばないじゃないですか基本的に。これはめちゃくちゃ飛ぶ。ワイルドハンチがマジか。こんな飛ぶんだ。でこのなんていうんですかね、ボディのかっちり感みたいなのはすごいっすね。このコアソリッドボディというか、この削り出しアルミの感じ、このクラッチ切ったこの感じとかもメタとかあの辺と近い感じ。硬いのがこうカチャンって振動してなってる感じ。こりゃいいリールだわ。まあ高いんでね、これ日本円でだいたい6万9千円ぐらいするんですよ、今の為替で。ちっちゃい、なんせちっちゃいからこうパーミング性がすごく高いですね。これもこれ以上ブレーキ緩めたらバックラッシュしますね。ブレーキマックスでこんな状態ですね。マジかーって感じはするけど。はい、そしたら次はちょっとねルアーチェンジします。はい、次は今勝のねアイアンマウス。これめちゃくちゃ遠投できるやつなんで、どのぐらい一体飛距離で飛んでいくのかね、一回見ていきたいなと思います。でおそらく風の抵抗がすごく少ないルアーなので、いきなりブレーキ、これマックス8、9ぐらいまであるんで、ブレーキダイヤルを半分の5ぐらいまで、下げたいと思います。さあ一体どのぐらい飛ぶのか。おおバイブレーションぐらい飛んでる。そしてめっちゃトップやりやすい。このリール関係ないですけどね、ロッドがめっちゃアイアンマウスやりやすい。やっぱ M プラスやからちょうどいいっすよね、このアイアンマウスに。いやーいいなこれ、めちゃくちゃ飛ぶよ。もうちょっとブレーキ緩めてみようかな。4いきます。
飛ぶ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 、すごいわ。アイアンマウスのこのスプラッシュの感じすごいいいね。わしゃ、このなんか捕食される時のなんかスプラッシュ音をイメージしてるらしいです。めちゃくちゃいいですわこれ。飛びまくる、本当にめちゃくちゃ飛ぶわこれ。こんな感じね。はい。で、あそこに着水。75メーター巻いて、だからまあ65、70メーター近く飛んでますね。めっちゃいいやん。ハンドレットのハンドね。すごいわ。いい。このかっちり感が何とも言えないですね。はい。アイアンマウス終わったので、次また別の、ルアーつけますね。はい、続いては北さんとこの小平投げていきます。これめっちゃ軽いんでね、多分ハンドで投げるルアーで結構最適なルアーなんじゃないかなと思います。まあ一応マグネットなんでね、軽量ルアーに向いてるんじゃないかなということで。飛ぶな。飛ぶ。でこれのいいのは飛ぶんだけど、飛ぶのはもちろんね飛ぶんだけど、リーディング、リトリーブ、巻きがねめちゃくちゃスムーズ。そこがかなり結構気に入ってるポイントかな。巻きがすごいスムーズ。なんかね、英語サイトではなんかバターのようにスムーズみたいな書いてましたけど、本当にその通りでめちゃくちゃスムーズ。マイクロモジュールとかなり近いぐらいのギア感。まあブレーキ緩めたらバックラッシュは糸は浮くけども、全然飛ばせられる。ただやっぱりね、ダイワのリールに比べたら全然バックラッシュはします、余裕で。だからダイワほどそのブレーキ制御力が強くない感じはします。ブレーキのね構造は一緒だけども、でもダイワほどブレーキ力は強くない。むしろちょっとこう円筒向きな感じはしますね。だから重たい、バイブレーションとかペンシルベイトとかなんかそういう結構その飛距離が必要になる、メタルとかねに関してはかなりぶっ飛んでいく感じだから、結構ピーキーなマグネットブレーキのリールっていうイメージですかね。ブレーキ的なイメージはね。めっちゃいいよこれ。ほんまにスムーズ。ほんで見た目もねやっぱりかっこいいんですよね。この見た目かなりいい感じ。個人的にはだいぶ好きですね。ちっちゃい。そして何よりもこんな感じよ。手と比べたらこんな感じ。めちゃくちゃちっちゃいでしょ。もうすっぽり手の中に全部収まるっていう感じ。このちっちゃさとこのピーキーなブレーキとがかなりやっぱりいいですね。使いやすい。いいですね。はい、続きまして別のルアー投げます。はい、そしたら次はスピナーベイト投げていきます。これもね北さんとこのやつ。最近ね北さんルアーハマってるんですよ。めっちゃいいよ。おすすめ。ヒットですね。スピナーベイト。いいわ。おほほほほほほ気持ちいい。なんでこのスピナーベイトってこんな楽しいんやろね。めちゃくちゃいいよ。これやっぱ軽いから、まあロッドも軽いんで、その軽いタックルと組み合わせればリール自体も軽いし、小さいのでこの片手キャストっていうのがすごいやりやすい。これはその軽さだけじゃなくて、そのリールの大きさも結構関係してるんじゃないかなという、投げててねそう感じます。いやーいいねいいね。スムーズやね。なんせギアがねすごいいいんですよ。おお飛びすぎ。これ今だから押さえて投げてるんですけど、この8分の3オンス、まあいわゆるおかっぱりど真ん中スピナーベイト
マックスまで投げようと思うとこんな感じ、飛びすぎぐらい飛んでます。おかっぱりでも、全然問題ない。まあ、琵琶湖とかだったらロッドの長さをもう少し長くすれば飛距離はねもう少し取れると思います。まあ、全然問題ないぐらいの飛距離で、バックラッシュもしない。今これブレーキ半分のね5のまんま投げてますけど、まあ風の抵抗の大きいスピナーベイトでもバックラッシュせずに投げれてる、そういう印象です。これだからビッグベイトとかももちろん投げれるんですけど、まあ、あえて別にやる必要ないかなっていう感じですね。飛ぶわ。そして小さいから気持ちいい。こう手にスパッて入る。だから手が小さくて基本的にそのベイトリール合うベイトリールが少ないとか、そういう方はおすすめです。ただこれ輸入するときにそのシッピングコストと関税消費税かかりますんで、その分プラスでかかるっていうのをまあ念頭に置いとかれた方がいいと思います。プラス今のその TTS ですよね、為替を見て輸入する感じになるんで、うわ飛ぶめちゃくちゃ飛ぶ。まあこんな感じですよ。これはねちょっとねハンドルノブだけだからこの茶色のちょっといけてないんで、ハンドルノブだけこれはねちょっと交換したいと思うので、またぜひね、カスタムの動画も上げられたらなと思ってます。まあ需要あるかどうかわかんないですけどね、まあ、このハンドルについては、変えていきたいなと思います。ということで今日はベイツフィッシングから販売されているハンドのベイトリールのご紹介でございました。まあ、総合評価でいうと私の評価はかなり高かったです。久々にね結構テンション上がったリールですね。これはなかなか使えるやつ。まあアルミ切削が綺麗ですよね。なんせこのかっちり感とこのコンパクトさ、そして合成とダイワのこのマグフォースに似たブレーキが搭載されているという割とね特徴的な日本にはないパターンのねリールでございました。もしね気になってる方がいらっしゃれば購入リンクねタックルウェアハウスさんのやつ貼っときますんで、ぜひ参考にしてみてください。それではね私の動画が皆さんのバスフィッシングお買い物の少しでもお役に立てれば幸いでございます。チャンネル登録とね高評価のほどよろしくお願いします。それでは。